今日はインスタ映えする実験をするよ。そう。でもこれはね、すでに作ってある。なので、これをね、一回振ってみてほしいんだ。最初はね、ゆっくり振ってみて。ふわーっとまず。おー。真っ赤だから。さらにもっと振ってみる。紫の。もっともっと振ってみる。というように、色が変わりまくる。映えるだろこれ。この化学力を持ってもっとモテモテロボットになる。今回こっそり実験ではなく、クラリ先生からお墨付きをもらったデカ旋風。次は先生の言う通りに実験すれば成功が見えてくるぞ。次回デカ旋風、今度こそ一人だってできるもん。お楽しみに。